経験を積むごとに自信がなくなっているってことありませんでしょうか。何かですね、いろんな方に接したり、いろんな出来事があった時に、やはりね、自分の考えてもいなかった出来事があるわけですね。で、それに対して学びで終わったらいいんですが、やはりですね、自分が悪かったんだろうとか、自分の能力が低いんだろうっていう解決に思考回路がなってしまうと、どうしても自分の自信がなくなって、ね、経験を積むごとにどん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 、ね、自分の自信がなくなるっていうのはあるんですが、その自信がなくなるっていうことを解決する方法っていうのがあるんですね。人間 100% の人っていないんですね。やはりですね、強みを相手に提供することで、そこが不足している方は、ね、助かることができますし、ね、そこが不足していない方、そこが充足している方に関しては助けてもらったらいいと思うんですね。だからやはりですね、いろんな方と連携を図って助け合うっていうことが、このマーケティング業界でもできていくっていうことで、そこも面白いことになりますね。やはり自分で自分の自信がないっていうことは、何か強みを生かしてそこを、ね、クリアしていくことで自分の自己肯定感が上がっていきますので、ぜひ自分の強みっていうのを見つめてみてください。